松坂世代全員迷宮回条件突破できず、当時は予想できた。投手は早熟、打者はもともと思ってるより微妙、これが全て。最年少は88年の坂本、来年は90年の浅村がいけそう。米川でも入れる迷宮回とは何だったのか。野手の一番手は村田だったっけ。150勝しても入れないとか、投手の基準厳しすぎる。トップ選手はメジャー行く今の時代に迷宮回は大して価値ないわ。大谷だって条件突破できないだろう。マジか、和田剛まだやれそうな雰囲気なんやけどな。最後の松坂世代も引退か。お疲れ様でした。今は大谷世代なのか。松坂世代の現役での活躍は区切りかもしれないが、監督やコーチとして活躍してるのは素晴らしいこと。ほんと一つの時代の終焉。松坂世代と呼ばれた黄金世代から200勝投手が出なかったことにもびっくり。これで松坂世代全員現役を退くのか。ご視聴ありがとうございました。